急激に大きくなってきたり、そういうのはですね、悪性を疑う所見ですので、すぐに皮膚科を受診してください。腕とかデコルテですね、こういった場所にできたほくろは取ると後になる可能性が高いです。もし暑かったら教えてくださいね。はい、そんな深くないですね。じゃあもう一つのほくろです。いきます。はい、こんな風に今白く反応しているのが分かりますか？気をつけるポイントとしては、鼻の付け根に大きな血管が通ってるんですね。そこは絶対に当てないようにしながら入れていくのがポイントです。はい、じゃあチクッとします。痛いです。